デッキの、ところの一番後ろのところにね来ています。ちょうど、サンセットの時間とぴったりでまさに日が沈む瞬間です。そして7階のデッキは海が非常に近いのでこんなねダイナミックな、様子を見ることができます。ちょっと風が強いのでデッキにね出ている人はいないようですけれども、船の中の方はまだまだね賑やかです。
態ですね。まだ部屋がどっちかはっきり覚えてません。